汚らしい貧乏人は消えなさいよ。夫と息子だけが従業員の小さなコイル工場を営んでいる私は、中学の同窓会で嘲笑を浴びせられた。その同窓会には、事業に成功した同級生ばかりが集められていたのだ。追い出されるように会場を後にしようとしたその時、私をバカにした同級生の娘がやってきて、私に丁寧に頭を下げた。その姿を見て同級生は、そんなやつに挨拶しなくてもいいのよと冷たく言い放つ。その瞬間、娘は青ざめ、激怒した。失礼な、お母さん、何も知らないの？娘に告げられた言葉に、同級生は顔面蒼白になるのだった。私の名前は田口綾子。私と夫と息子だけが従業員の小さなコイル工場を営んでいる。工場で働き始めたのは16歳の時だ。本当は進学したかったものの、父が経営していた工場が経営難で家計が苦しかった。そんな家計を助けるべく、私は中卒で父親が経営していた工場で働き出し、夫と共に引き継いだのだ。夫は工場で働いていた従業員で、工場が苦しい時も支え合った仲。私たちが結婚するのはとても自然な流れだったと思う。夫は真面目な性格で、少しでも経営を良くしようと毎日話し合っていたのを今でも思い出す。息子はそんな私たちの姿を見て育ち、同じく工場に就職した。彼は大学に進学し、専門的な知識を身につけているため、毎日いろいろ教わっている。今日もお疲れ様。そろそろ終わりましょう。いや、今日もよく働いたな。酒がうまいだろうな。父さんはいつでも酒がうまいじゃないか。まあ、気持ちはわかるけどね。家族3人で営む小さな工場ではあるが、毎日仕事にやりがいを感じ、楽しく仕事をしていた。ある日、工場で使う素材を買い出しに外出すると、同じ年くらいの女性に声をかけられた。あれ？あなた、綾子じゃない？久しぶり。どちら様ですか？忘れちゃった？中学の同級生の川中みちるよ。私は名前を言われて、すぐに学生時代の同級生の顔が思い出された。久しぶりに会う同級生に嬉しくて声を弾ませる。みちる？久しぶりね。元気だった？私がみちるを最後に見たのは中学の卒業式だった。若い頃は地味な印象の少女だったが、目の前にいるみちるはバッチリと化粧をしてブランド物のバッグを肩から下げた大人の女性だった。雰囲気が全く違うので、私は気づくことができなかった。よく私だって気づいたわね。中学の卒業以来だったのに。気づくに決まってるじゃない。社名が入ってる作業着着てるんだから。ふと自分は仕事の合間に外出していることを思い出した。そのため少し汚れた作業着のままであり、きれいなみちるの前に立っているのが恥ずかしくなってしまう。ごめんね、仕事中だったから。親の工場を継いだんだ。みちるが声のトーンを落とし、つぶやくように言う。そして私の汚れた作業着を見て顔をしかめた。どうかした？工場の経営をよくやってるなと思ってね。みちるの口ぶりでは褒めているのかけなしているのかわからなかった。それじゃあ私この後用事あるから。また機会があったらゆっくり話しましょう。ええ。みちるはきびすを返すと足早にどこかへと立ち去ってしまった。私もみちるがいなくなったことで本来の目的を思い出す。
家族を待たせるわけにはいかないと、私は足早に店へと向かった。それから数日後、小さな工場には似つかわしくない美人な女性が姿を現した。ごめんください。最近聞いた覚えのある声に、私は作業の手を止めて入り口へと走った。みちる、来るなら連絡くれたらよかったのに。いいのよ。大した用で来たわけじゃないから。そう言って、みちるは工場の中をゆっくりと見回した。私の工場は昔ながらの作りそのままであり、父の代から使っている機械も修理しながら使っている。この工場、昔と全く変わらないわね。懐かしいわ。そうでしょ？昔は工場でよく遊んだよね。みちるとはお互いの家を行き来するなど、よく一緒に遊んでいた。みちると並んで工場の中を見渡すと、子供の頃の懐かしい記憶が思い出される。父が働いていた姿も景色に重なって見えた。ここには思い出がたくさん詰まっている。はい、これ。何これ？招待状？きれいな封筒には招待状と書かれていた。油で汚れた手で触っていいのか少し躊躇してしまう。汚れないように作業服で拭ってから掴むと、しっかりとした材質が指先から伝わってきた。同窓会をやるの。よかったら来てね。それじゃ。もう帰っちゃうの？お茶でも。遠慮しておくわ。用事の途中に立ち寄っただけだから。みちるは要件だけ伝えると、さっさと工場を出て行ってしまった。その背中を見送り、手元の招待状に視線を落とす。懐かしい顔ぶれに会えると思うと、興味はそそられるが、仕事は待ってくれない。どうしようかな。その日の帰宅後、夕食を食べ終わった後、私は改めて招待状を開き、悩んだ。会場は地元でも有名な高級ホテルで行われるようだ。ここからだと少し距離があるので、参加するとなると、その日は一日仕事を休むことになる。いいんじゃないか？行ってきても。迷っていると、夫に声をかけられた。振り向くと、夫と息子がこちらを見て笑っていた。でも、一人でも抜けたら仕事が大変でしょ？三人で切り盛りする工場は、一人でも抜けてしまうと、途端に滞ってしまう。発注が間に合わないことになったらと、心配で参加する気にはなれなかった。俺がこの間熱出して休んだ時も、なんとかなったんだから大丈夫じゃない？一日くらいいなくても大丈夫だよ。めったにないんだから行っておいで。それじゃあお言葉に甘えちゃおうかな。ありがとう。お礼を言うと、夫と息子が楽しんでおいでと声をかけてくれた。そうして迎えた同窓会当日。私はめったに着ることがないドレスに身を包み、少し緊張しながら会場に足を踏み入れた。さすがは高級ホテルといった雰囲気で、パーティーフロアの装飾品も用意されていた料理もおしゃれで少し気をされてしまう。だが何よりも私が戸惑ったのは同級生たちの装いだった。私が身につけているドレスとは明らかに周りとは質が違う。周りはもっと高級そうなドレスやスーツに身を包んでいる人ばかりで、私は察してしまった。この同窓会には事業に成功した人たちしか呼ばれていない。風の噂程度でしか同級生のその後は知らないが、一流企業の社長になったり役員になったりした人がいると聞いた覚えがある。同じ会場にいる同級生たちは私を場違いなものを見るような目で見ていた。いたたまれなくなって会場の隅っこにいると、私を誘ったみちるが
満面の笑みを浮かべて近づいてきた。あら？来たのね。みちる、これって。本当に来ちゃうなんて思わなかったわ。よくあんたみたいな人間がここに来れたわね。私の言葉を遮るように、みちるが見下した発言をする。みんな聞いてよ。彼女ったら汚れた作業着を着て、オンボロ工場でコイルを作ってるのよ。みちるの声に視線が集まる。彼女にバカにされていることがわかり、私は恥ずかしくて顔が熱くなった。みちるの言葉に触発されたかのように、会場からは私をバカにした声が響いた。なんでコイルなんだよ。どうせだったらもっと社会の役に立つものを作れよな。みちるの娘みたいにさ。最先端の電子機器を作ってるみちるの娘の会社と比べたらかわいそうよ。貧乏人は貧乏人なりに頑張ってるんだから。会場が笑いで包まれる。私をバカにした笑いに、目の前でみちるもクスクスと笑っていた。そんな娘を育てたみちるってすごいよな。お前とは違ってよ。同級生たちはみちるをべた褒めする。私は唇を噛みしめうつむいた。そんな私をみちるが目を細めてみる。私の娘は国内シェア1位で海外へも輸出している大手電子機器メーカーで社長をしているのよ。コイルしか作れないあんたの息子とは違ってね。あろうことか、私だけではなく息子までバカにしてくる。私だけならまだしも、家族までバカにされて黙っていることができなかった。何か工場に恨みでもあるわけ？これだって大事な仕事なのよ。大事な仕事？ねえ。みちるは私の発言ににやりと笑い、私にゆっくりと近づいてくると耳打ちしてきた。あんたの工場が潰れるべきだったのよ。その言葉に私はハッとした。みちるの両親も昔工場を経営していた。工場はお互い隣同士であり、家族ぐるみで仲良くしていたのだ。お互いの両親は経営が苦しい中、励まし合っていた。ところが中学生の頃にみちるの両親の工場が倒産してしまった。それまでずっと仲良くしていた私は、その後もみちると仲良くしていたつもりだった。あんたが話しかけてくるたびに、私は見下されている気がしていたわ。そんな、私は見下してなんかない。あんたがそんなつもりなくても、私はそう感じたのよ。私がみちると仲良くしようとするたび、彼女は不快に思っていたことがショックだった。その仕返しがこの同窓会なのだと思うと悲しい。ここにいる全員が私を見下している。なんであんたの工場は倒産しなかったのよ。同じく経営が苦しかったはずなのに。それはお父さんが頑張ってくれて、私のお父さんが頑張らなかったっていうの？そんなわけないでしょ。あの頃の工場はどちらも頑張っていたはず。私はみちるに何と答えたらいいかわからなかった。でも私の方が勝ち組よ。私はダメだったけど、娘が仇を取ってくれたわ。みちるは私に勝ち誇った笑みを向けた。汚らわしい貧乏人は消えなさいよ。この場所にあんたはふさわしくないわ。みちるは私への仕返しのために、みんなの前でバカにするためだけに呼んだのだ。私は何も言い返せず、黙ってうつむくことしかできない。言われた通りに会場を後にしようと、私は扉へと向かって歩みを進めた。お母さん、迎えに来たわよ。あら、ユミ、もうそんな時間なの？私が開くよりも先に、外から扉が開かれ、みちるの娘、ユミさんが入ってきた。その姿を見るや、
同級生たちが出入り口付近に集まり、由美さんを取り囲む。取り入ろうとでもしているのだろうか、ペコペコと挨拶をしていた。私は出入り口に近づけなくなり、会場から出る機会を逃してしまった。再び会場の隅に立って成り行きを見守る。と、由美さんと目が合った。綾子さん、いらしてたんですね。みちるの娘が押し寄せる同級生を押しのけ、慌てたように私へと挨拶にやってきた。その姿を同級生たちが不思議そうにしている。まさか母の同級生だったなんて。いつも母がお世話になっております。ユミ、そんなやつに挨拶しなくてもいいのよ。私に笑いながら挨拶をするユミさんだったが、みちるの一言で驚きに目を見開いた。え、なんでお母さん。この人はね、中卒でオンボロの工場でコイルしか作れない底辺な人間なの。あなたみたいな勝ち組が挨拶する必要はないわ。みちるは私をバカにし、得意げに笑みを浮かべる。ところが、みちるの言葉を聞いた途端、由美さんは青ざめた。お母さん、綾子さんにそんなひどいことを言ったの？どうしたの由美。由美さんの尋常ではない表情に、みちるが心配して声をかける。しかし、心配するみちるをにらみつけ、由美さんは声を荒げた。お母さん、何も知らないの？そんな人が私の母親だったなんて。由美さんは頭を抱えた。その姿にみちるは慌てた。え？どうしたのよ、由美。こいつが何だっていうの？うちの会社の製品はすべて、綾子さんの工場のコイルを使わせてもらってるんだよ。衝撃の発言に、その場にいた同級生たちにどよめきが広がる。由美さんの一言に、今度はみちるが青ざめた。そんな、こいつのコイルで？綾子さんが作るコイルは繊細で、なおかつ丈夫だって世界中で有名なの。父が作っていた頃はなかなか売れなかったコイルだが、私の代になって様々なところに売り込むようになった。自ら営業に赴き、どのような商品ならば利用できるのかリサーチする。他のものを作ることはできないが、私はコイルならば誰にも負けるつもりはなかった。そうして様々な会社の要望に応えるコイルを作り続け、工場の経営は昔と比べると格段に良くなっていた。うちで取り扱っている電子機器のほとんどは綾子さんのコイルで動いているの。それに今ではいろいろなところで使われてるんだよ。あんた、そんなすごいものを作ってるのにどうして言わなかったのよ。みちるは私につかみかかる勢いで聞いてくる。しかし私は誰にも威張るつもりはなかった。だって私にはコイルしか作れないから。そんなことないですよ。綾子さんのコイルがなかったらそもそも電子機器なんて作れないんですから。由美さんが慌ててフォローしてくれた。そう。なら私が由美さんの会社にコイルを下ろさなければ大変なことになってしまうのね。私の言葉にみちる親子は青ざめる。お母さん、早く謝って。会社が大変なことになっちゃう。由美さんはみちるに頭を下げさせようと必死になっていた。みちるは悔しそうに顔を歪め、私と由美さんを交互に見ている。お母さん、いい加減にして。由美さんの声に背中を押されたのか、みちるはゆっくりと頭を下げた。プライドが許さないのか、その速度は遅いが、しっかり90度まで頭が下げられる。失礼なことを言ってごめんなさい。ごめんなさい。意地悪しちゃったわね。頭を上げてちょうだい。みちるはすぐ頭を上げた。私の言葉に驚いているのか、目を見開いている。
確かにコイルはいろいろ使われてるけど、昔よりも経営が良くなっただけで、そこまで裕福じゃないの。だからここはふさわしくないわ。私はにっこりとみちるに笑顔を向けた。大丈夫よ。ちゃんと由美さんの会社に下ろすから、安心してちょうだい。信じられないとでも言うように、みちるは私に視線を向けている。私にとって大事なお客さんだもの。下ろさないなんてことはしないわよ。本当ですか？よかった。実際、由美さんの会社が一番稼ぎが大きいのだ。そこがなくなったとすると、今度こそ倒産してしまうかもしれない。だけど、もうバカにしないでね。私がみちるに声をかけると、彼女は目を合わさないながらも小さくうなずいた。その様子を由美さんが嬉しそうに見ており、私も少し気分がすっとする。私のコイルがすごいことは証明されたが、この話はそれで終わることはなかった。顔を真っ赤にした由美さんが母親を説教する。私にとって大事な取引相手に暴言を吐くなんて信じられない。ごめんなさい。知らなかったものだから。知らなかったからって何？そもそもコイル工場ってだけで見下すのがいけないんでしょ？もうやめてよね。そうじゃないともう援助なんてしないんだからね。みちるは必死に由美さんに頭を下げていた。彼女が威張っていられるのはすべて由美さんがいるからなのだ。帰るから先に車に行ってて。一通り怒鳴って落ち着いたのか、由美さんが帰宅を促す。みちるはそそくさと外に行ってしまい、それを見届けた由美さんが再び私に頭を下げてきた。申し訳ございません。母が失礼なことを申しまして。知らなかったから仕方ないですよ。頭を上げてください。私の言葉に由美さんは申し訳なさそうに頭を上げた。私としては由美さんがしっかり怒ってくれたので、もうわだかまりはない。それに何より彼女のおかげで私のコイルがすごい技術だというのが証明され、嬉しいのだ。これからもよろしくお願いします。日本の最先端技術を支えているのは綾子さんの家族の技術なんですから。家族ですか？はい。工場を守る家族がいなければ技術は受け継がれないわけですから。倒産を免れたおかげで今こうして最先端技術を小さな工場で支えられている。私が作っているコイルは私だけが作ったものではないのだ。こうして作れているのは工場の創立者である父のおかげであり、それを引き継いだ夫、そしてそれをさらに引き継ごうとしてくれている息子のおかげだ。そうね。あなたに言われたからなんだか自信がついたわ。これからも家族で頑張ってコイルを作るわね。そうしてください。綾子さんのコイルがなかったらうちも倒産してしまいますから。大手の社長から鼓舞され、気分が高揚する。これからもひたむきに仕事に取り組み、工場を守り続けていこうと思う。きっとそれが世の中のために私たち家族ができることなのだ。